どうもこんにちは、石井鶴です。今回は宵宮の武器生物完全ガイドということで、皆さんが気になりそうな武器の火力差だったり、生物の選び方などを全て解説していきます。この動画では主に3つのポイントを解決していきたいと思っています。でまず1つ目ですが、宵宮は集団戦に弱そうとすごく言われていますが、じゃあ実際に例えば無凸でどれぐらい火力を出すことができるのかという点です。おそらく宵宮を引くか悩んでいる方はこのあたりが気になっているのではないかと思います。ポイントの2つ目は生物セットです。宵宮の生物セットの選択肢は意外と広くてですね、魔女4セットや魔女2剣闘士2だけでなく、しめ縄4セットや逆飛び4セット、あとは火渡り4セットなどいろいろなものがあります。その中でしめ縄4セットはどれぐらい強いのかとか、魔女に剣闘士にて妥協することは問題ないのかなど、生物セットのメリットやデメリットだけでなく、それぞれの火力差も全て出していきます。そして最後のポイントは武器になります。今回宵宮と一緒に実装された平井の名言は引くべきなのかどうか、もしくは既存のアモスや天空急増で十分強いのか、また精錬ランクが1しかない場合は新鍛造武器の浜の弓を作るべきかどうかなど、結局この武器とこの武器ってどっちの方が強いのっていうのがですね、皆さんそれぞれでいろいろあると思うんですけど、まるっと全て解決していきます。ということで今回の動画の目次としてはこんな感じで考えています。まずは最初に宵宮の性能解説を行います。ただこのあたりは皆さんすでに知っている方も多いと思うので、さらっと流していって、この動画の本題である2つ目の武器生物の進めに移っていきます。このパートでは生物は魔女、追憶、逆飛び、火渡り、あとは2セット複合のキメラだったり、武器に関しては天空の翼、アモスの弓、平井の名言、急増、浜の弓、黒眼の戦球、総帥の狩猟弓について触れていきます。簡単に言うとこれら全ての組み合わせにおける火力差を出していきます。まずは宵宮の基礎ステータスからお話しします。レベル90時点の基礎攻撃力ですが、宵宮は323と国勢と一緒になっています。この323というのは星5アタッカーの中ではだいたい中堅よりちょっと下ぐらいですかね。基礎攻撃323未満のアタッカーとしては、例えば311のクレイや301のタルタリアぐらいしかいなかったりもします。とはいえ本当に誤差の範囲なので、このあたりは気にしなくて大丈夫そうです。そして防御力ですが615クレイと一緒になります。これは遠距離キャラなので低く設定されています。例えば、近接のディリックは784もあったりはしますが、例えば、遠飛の場合は587しかなかったり、カウンも630程度と、そんなものになっています。そして HP ですが、1164。これも遠距離キャラの中では平均的な高さとなっています。クレイの場合も1287。カウンは少なめの9797。そしてディルックのような近接キャラは12900という風になっています。そして突破ステータスは会心率プラス 19.2% になっています。初期の 5% を合わせると 24.2% ですね。これもディルックと一緒です。総合して言うとですね、アタッカーらしい基礎攻撃力は持っていますが、遠距離キャラ共通として低い耐久力と HP なので打たれ弱いキャラクターというのがわかります。続いて固有テンプの1ですが、これはスキルの効果時間中に通常攻撃をすることによってこのダメージが上がっていきます。通常ワンコンボは7ヒットあるので、ワンコンボするだけで炎元素バフが 14% 増えるということになります。そして固有テンプ2つ目は、元素爆発を発動した後の15秒間パーティーに攻撃力バフを盛ります。最低 10% で、元素爆発を発動した時に固有テンプ1の効果を従している場合は合計で攻撃力 20% のバフとなります。宵宮のスキル効果中に殴るだけ殴って、スキルが終わったら元素爆発を打ってねという感じなんでしょうかね。続いて攻撃系のテンプに移りますが、宵宮の通常テンプレベル9はワンコンボで 718.5% の火力があります。同じ弓キャラの通常で戦うキャラの比較として、タルタリアの場合は近接レベル9で銃撃込みの最大 DPS コンボで 752.2% あり、フィッシュルはワンコンボで 512.1% の火力になります。タルタリアの近接はかなり高めの倍率になっているので、それと近しい倍率があるということは十分な火力であるということができると思います。続いてスキルですが、スキルはテンプレベル9で支援の矢 158.8% の倍率となります。この 158.8% というのは従来のダメージバフ系とは別枠で考えられるので、少し特殊な計算方法となります。簡単に言うと、ダメージがこのパーセント分上がってるということなので、テンプレベル9の場合火力が 1.588 倍されてると思ってもらえればとりあえず大丈夫です。
最後に元素爆発ですが、テンプレベル9で発動時ダメージが 178%、 そして龍筋の炎が 170.8% になります。この龍筋の炎は2秒ごとに他の味方が通常攻撃やスキル、元素爆発などを当てると爆発し、10秒間継続するものになります。これは先ほどの固有テンプ2でも話しましたが、スキルクルタイム中のつなぎとして使ってくれというサブ火力的な存在になると思っていますが、ヨイミアの凸が進むとより重要なものになっていきます。基本性能解説の最後に命の星座も軽く触れていきたいと思います。まずは1凸ですが、ヨイミアの元素爆発の時間が4秒、つまり発動回数が2回増えます。また龍筋の炎がついた敵が倒れると、ヨイミアの攻撃力が 20% 20秒間も続くため、まあまあ美味しい性能になっています。続いて2凸は、ヨイミアが会心を発生した後6秒間炎元素ダメージがプラス 25% されるというものです。会心発生するたびに6秒間継続するので、会心率がある程度あればほぼ常時発動できるという点でかなり強力な効果となります。3凸はスキルのテンプレベルが3上がります。例えばテンプレベル9だと 158.8% だったものが、テンプレベル12で 167.7% になるので、実質火力は 1.056 倍増えます。これはですね、上がり幅としてはそんなに大きくないです。1凸や2凸の方が火力としては伸びやすくなるので、割とおまけ的な性能アップだと個人的に思います。続いて4凸ですが、これは面白い性能ですよね。元素爆発の龍筋の炎が爆発を起こすたびに、スキルのクルタイムがマイナス 1.2 秒されるというものです。ヨイミアのスキルクルタイムは実質8秒になるので、この4凸効果があれば最大爆発は7回起こせる中の6回起こすことで 7.2 秒減らすことができるので、ほぼ常時スキルを発動することができるようになるというものになります。ヨイミアを使っていて思うのは、意外と8秒っていうのは長くてですね、バフとかをかけ直ししても8秒間使わないので、この効果をうまく立ち回りに取り入れることができたら非常に強力だと思います。5凸は元素爆発のテンプレベルがプラス3されます。例えばテンプレベル9だと 207.4% だったものが、テンプレベル12で 244% に上がります。1凸効果の継続時間プラス4秒も考慮すると、合計で約 220% 分の火力アップと考えると、龍筋の炎の爆発がもう1回分追加で発生しているぐらいの火力上昇になります。最後に6凸効果になりますが、これは非常に強力だと思います。通常攻撃を打った後 50% の確率で 60% 分のダメージを与えるというものになるので、期待値的に考えると火力は常時 1.3 倍してると考えることができます。なのでヨイミアの火力を上げれば上げるほど 1.3 倍の力というのは非常に大きくなりますし、もし仮に上振れて 50% の確率をたくさん引いた上でさらに会心も乗った場合は、非常に高い DPS を出すことができると思います。それに固有テンプ1の通常攻撃のたびに炎元素バフプラス 2% の効果もこの追加攻撃で乗るので、上限値である炎元素バフプラス 20% に到達しやすいのも良い点だと思います。それではようやくこの動画のメイントピックでもある武器・生物の進めに移りたいと思います。この章の流れとしては、まず武器や生物のそれぞれのおすすめ度と理由を紹介していきます。その後で皆さんが気になっていそうな対象をいくつかピックアップして分析していきます。例えば急増と飛来の名剣の火力差だったり、蒸発を使う前提での締め縄と魔女の火力差などを説明していきます。そして最後に武器7種類において、さまざまな生物セットの同条件における火力順位表を全てお見せしていきます。もしピックアップ分析で選ばれなかった武器の火力差の比較などが気になる場合は、こちらの表を見ていただくことで、どっちの武器の方が強いのかというのが全てわかるようになっています。まずは各生物のおすすめ度とメリット・デメリットのお話をしていきます。はじめに追憶のシミナー4セットですが、これは一番おすすめです。メリットはシンプルで、どんな武器でも最も火力を出しやすいものになります。また火力を上げるためには15エネルギー消費しますが、10秒間通常撃っているだけで基本的に15エネルギー回収できるようになっています。なので例えば元素爆発が100溜まっている状態からスキルを使って85に減ったとしても、スキルが終わる頃には大体100に戻っています。ですのでスキルのクールタイムに入ったら元素爆発を撃って他のキャラに切り替えるといった運用もすることができます。ただしデメリットとしては、ヨイミア4凸効果の活用が難しいことと、元素爆発を打った後元素エネルギーを15まで回復しておかないと、ヨイミアのスキルクールタイムが終わってもシメナの効果は発動できなくなってしまうので注意が必要です。続いて逆飛び4セットですが、おすすめ度としては5分の4になります。メリットとしてはシールドさえ貼ってしまえば通常バフ 40% の恩恵を受けることができるので条件が緩いという点と、
防御力や HP が心もとない良い宮においてシールドとの相性は非常に良いという点になります。あとはもちろん勝利をパーティーに入れる場合は勝利との相性も良いというのがいい点ですね。ただ逆に言ってしまうと勝利がいないと運用するのが大変になります。例えば代替手段としては深淵を使って炎に共鳴を起こしながらシールドをまとうとか、アルベドを使ってアルベドのスキルで生成された炎結晶を拾ってシールドを貼るとかですかね。そして魔女4セットですが、蒸発を使うパーティーにおいてのみおすすめ度としては星4になります。メリットとしては行く秋と組む蒸発パーティーなら効果力を出せるという点になるんですが、デメリットとして後でも詳しくお話しするんですが、蒸発を使う場合も追憶4セットの方が基本的に火力が出ます。というのと炎バフは 22.5% までしか伸ばせなかったり、蒸発がないと他に劣りやすかったりと、すでに強い魔女の生物を持っていれば使ってもいいかもしれませんが、わざわざ厳選するほどではないと思っています。そして魔女と一緒に厳選ができるというか、まあ厳選の副産物となる火渡り4セットですが、おすすめ度としては3になります。メリットは本当にシンプルなんですが、炎さえ付与することができれば常時 35% のバフを受けることができます。ただ火渡りの痛い点として蒸発や過負荷を組み込むことができないという点ですね。良い宮を使っていると蒸発や過負荷って組み込みたくなるんですよね。まあ蒸発はどうにもならないんですが、過負荷の場合は逆に雷打ち4セットを良い宮に持たせることで過負荷もできるし、雷付与も基本的にされているので 35% の恩恵を受けることはできますが、雷打ち4セットを厳選するなら締め縄でいいと思っています。あともう一つのデメリットとしては、当然なんですが炎を付与できない敵に対しては無力になってしまいます。このページで生物セットの紹介は最後になります。まずは沈輪4セットですね。おすすめ度としては5分の2になります。火渡りよりおすすめ度が1少ない理由は、火渡りの場合は条件が揃えば元素爆発の火力も一応上がるので、まあでもそれぐらいの差にはなります。この生物セットのメリットとしてはスキルを発動するだけで通常攻撃が 35% をバフされますので、良い宮のスキルと使い勝手が一緒という点であまり難しいことを考える必要がありません。あとは非常に強力な氷風4セットの厳選ついでに拾うこともできるので、まあ、もし強いサブオプションがついた場合は選択肢としてありかなと思います。ただデメリットとしてはこの生物セットは先ほども言いましたが元素爆発にはバフが乗りません。なので元素爆発でそこまで火力を出すことができないという点で、まあ、だったら追憶4セットで元素爆発のチャージは若干減っちゃうけど火力を上げた方がいいんじゃないって思ってしまいますね。そして最後に魔女追憶剣闘士から好きな2セットずつを組み合わせるといった複合的な生物セットになります。これのおすすめ度としては、まあ、条件によるんですが5分の4となっています。理由は魔女追憶剣闘士から好きな2セットずつを選ぶことができるので、わりかし強いサブオプションや理想のオプションで組みやすいという点です。これも後で詳しく話すんですが、意外とですね会心率や会心ダメージのサブオプション次第ではこれが一番火力が出るセットになるっていう可能性も秘めています。例えば急増や飛来の名言のような通常攻撃バフがたくさん漏れるものについては魔女2セットを入れず追憶に剣闘士にといった選択肢も十分にありです。この組み合わせの唯一のデメリットはもうシンプルにサブオプションのスコアが高くないと弱いです。皆さんが持っている追憶4セットや魔女4セット、逆飛び4セットなどと比べてサブオプションのスコアが20や30、まあ、あとは40ぐらいですかね。それぐらい差がないとなかなか採用が難しいです。続いては武器のおすすめ度とメリットデメリットについてお話ししていきます。まずは飛来の名言ですね。この武器のおすすめ度としては5分の5、まあ、マックスですね。やはりめちゃくちゃ強いです。メリットとしては他の武器と比べて圧倒的に火力を出すことができます。また30じゃなくても20でもトップ火力を誇ることができるので、そこまで立ち回りを意識しなくても問題ありません。また良い宮においては固有ステータスが会心率になってくれているおかげで、飛来の名言のオプションで会心率 66.2% 持ったとしてもステータスバランスが崩れにくいというのもメリットになります。ただし唯一のデメリットであり凶悪なデメリットというのが、ピックアップのもう片方が天空の刃であるということになります。続いて天空の翼ですが、おすすめ度は5分の4となります。メリットは飛来ほどではないんですけども安定した効果力を出すことができますし、会心率と会心ダメージを両方盛ることができるので生物でバランスを取りやすいというのも扱いやすい武器の理由となります。デメリットは正直そこまでないんですが、まあ、精錬ランク1とかの場合は追加ダメージの確率が 60% かつクールタイム4秒と若干不安な要素はあるんですけども、良い宮の場合追加ダメージはそもそも2000ぐらいしか出ないので、まあほぼデメリットはないと言っても過言ではないと思います。アモスの弓ですね。アモスは 3.5 の評価としました。
この武器は攻撃力と通常バフをかなり盛ることができるので、理論上宵宮との相性は非常に良いです。例えば30分の距離さえ取ってしまえば、同じ精錬ランクの天空の火力を大幅に超えることもできます。ただデメリットとしては、その30分の距離というのが意外と遠いです。例として20と30と50の距離感を示していますが、敵が少しでも近づいてしまうと20まで落ちてしまいますし、50に至っては通常攻撃で発動するのはほぼ不可能です。そもそも通常攻撃で敵をターゲットしてくれないぐらいの距離が50になるので、銃撃で遠くから撃つ場合のみ50は発動できるのかなと思います。またデメリットのもう一つとしては、この武器は攻撃とバフは盛れますが、会心を一切盛ることはできません。なので効率よくこの武器で火力を上げるためには、いかに生物のサブオプションで会心系が盛れているかが重要になっていきます。ここからは星音武器の紹介に移ります。まずは急増です。この武器は宵宮において非常に強力な武器になります。精錬ランクが高ければ高いほど星5武器のダメージに匹敵しますし、宵宮はそこまで元素爆発の火力を気にする必要がないので、急増のデメリットというのは元素爆発の火力が出ないことだったんですが、それがデメリットにならないという点でも相性が良いです。デメリットというデメリットは正直そこまでないんですが、強いて言うのであれば、この武器もアマス同様武器で会心系を盛ることができないので、サブオプションの厳選が重要になっていきます。続いてはバージョン 2.0 鍛造武器の浜の弓ですね。これのおすすめ度としては5分の 2.5 になります。ちょっと低めですかね。性能自体は正直悪くなくて、無課金でも突しやすいというのはもちろんメリットになりますし、精錬ランク3ぐらいあれば急増の精錬ランク1の火力は超えられます。ただ宵宮においてこの武器が使いにくい理由としては、追憶音セットと相性が非常に悪いという点になります。この武器のパッシブ効果は元素チャージ効率が 100% の場合、バフ効果が2倍になりますが、追憶音セットで原子エネルギーを消費してしまうと2倍の効果がなくなってしまうので、逆飛びや魔女に剣闘士2などで使う場合はそこまで問題にならないんですが、やっぱり宵宮は追憶音セットを使った方が火力を出しやすいので、なかなか難しい武器ですね。一応宵宮のイラストはこの武器を持っているんですが、個人的にはそこまで相性が良いとは思いません。そして黒眼の戦球ですが、これも浜の弓と同じおすすめ度は 2.5 になります。この武器は30さえ揃ってしまえば攻撃力がかなり漏れるので強いんですけどね。精錬ランクが高ければ星5武器に匹敵、もしくはそれ以上の火力を出すこともできます。また一銃の効果というのが30秒継続するので、宵宮のスキルがクールタイムに入ってしまったとしても、その後の再発動でまだ攻撃バフがついているという状況になります。ただしデメリットとしてはやはり立ち上がりの時の火力が低いので、パーティーバフなどがないとそもそも敵を倒すのに時間がかかってしまう点や、宵宮がそもそも得意とするような単体戦やボス戦との相性がそもそも良くないという点においておすすめ度を少し減らしました。最後に気候武器である総帥の狩猟弓になります。こちらはおすすめ度は5分の2となります。メリットとしては当然なんですが、気候を買えば必ず手に入るという点、あとは風の目を起こすことによって小型の敵を巻き込んで、例えば元素爆発の爆発を複数ヒットできるようになるなどがあるんですが、それ以上にデメリットが個人的には致命的だと思っています。例えば通常火力は浜の弓の当番以下になってしまったりとか、この武器が無凸の場合の追加ダメージというのは本当におまけ程度しかないので、他に急増や浜の弓を持っているのであればわざわざこの武器を持つ必要性もないかなと思ってしまいます。一通り武器と生物のおすすめとその理由について話を終えたので、今回用意した3つのピックアップ分析についてお話ししていきたいと思います。まず1つ目は先ほども少し触れたんですが、蒸発を使うなら魔女4がいいのか追憶4がいいのかという話です。そして2つ目は武器は急増で妥協して良いのかという話をしていきます。そして最後に生物セットは妥協してはいけないのかという話になります。それでは早速1つ目の蒸発についてですが、サブオプションのスコアが同じである前提において、蒸発の火力は追憶4セットの方が魔女4セットより出ます。その理由については、まずそもそもの蒸発火力が魔女よりも追憶の方が実は高くなりやすいという点と、そもそも宵宮のワンコンボで発動できる蒸発というのは7ヒット中3回程度しかないので、それらを考慮しても合計ダメージとしては追憶4セットの方が高くなりやすいということになります。なぜこのような結果になるのかは次のページで詳しく説明していきますが、基本的に元素熟知や攻撃などがバフで増えていたとしても、ほとんどのケースにおいてサブオプションのスコアが同じであれば追憶4セットの方が魔女4セットより火力は高くなります。ですので行く秋と組んで宵宮を使いたいと考えていて、
何の生物を厳選するか悩んでいる方は、基本的に追憶のシメナを厳選するのをおすすめします。それに追憶の厳選の場合はもう片方の絶縁が行くわけと相性も良いので、よりおすすめですね。それではなぜ蒸発のダメージも魔女より追憶の方が火力が出るかお話ししていきます。蒸発のダメージ計算式の一部を抜粋すると、攻撃力 ×1 プラスバフのパーセント ×1 プラス熟知のボーナスプラス魔女4の 15% のボーナス ×1.5 となります。この計算式には書いていないですが、実際はここからさらに添付の倍率だったり、敵の元素耐性やレベル差の防御補正などが入っていきます。あとは会心ダメージも入りますね。じゃあ例えばヨイミヤが90突破の80レベルで急増の貫突レベル90を持っていた場合、そしてまあ元素熟知が0だった場合、上のハイライトしている計算式に当てはめるとどういう結果になるかというと、追憶4セットの場合いろいろ計算するとですね、5751という結果になります。まあこれは最終的な攻撃力とバフの合計値をかけた結果になりますね。そして下側の魔女4セットになりますが、こちらも同様に計算をすると5547と追憶4セットより低い結果になります。どうしてこのような結果になるかというと、まあ、簡単に言うと追憶のシミナーの攻撃力 18% アップとバフ 50% アップというのが非常に強力だということです。魔女4セットの場合はバフに 22.5% そして蒸発による熟知ボーナスで 15% 増えるんですが、追憶4セットと比べて攻撃力が低かったり、蒸発ボーナスでかける先のバフの合計量が少なめになっているなど、まあ様々な理由が起因して結局追憶の方が強いという結果になります。ただこれはサブオプションが同じスコアである前提で話をしているので、例えば魔女4セットの方が会心ダメージがすごく漏れているなどあった場合は、魔女4セットの方が火力は高くなる傾向にはあるんですが、そもそもの蒸発のポテンシャルとしては追憶の方が高くなりやすいよねというのがこの結果からわかります。でこの結果はですね、仮に元素熟知を0から200に変えたりとか、攻撃力のバフを持ったりとか、あとは急増じゃなくて天空の翼を持たせた時などいろいろ計算はしたんですが、例外なく追憶4セットの方が蒸発火力は高いという結果になりました。ですので、よほど強い魔女4セットを持っていない場合は、追憶のシミナー4セットで問題ないと思っていますし、もし厳選する場合も繰り返しはなるんですが、追憶4セットでいいのかなと思います。それでは2つ目の、急増で武器は妥協していいのかという話に移ります。結論としては、個人的には妥協して良いと思っています。なぜかというと、今映しているのが実際に急増のワンコンボ火力になるんですが、ヨイミはレベル90にしてテンプレベル9まで上げて追憶4セットを持たせ、パーティーバフで少し攻撃を持ってあげたと仮定した場合、急増精錬ランク1でもワンコンボ5万5000ダメージを出すことができて、精錬ランク5まで上がった場合はワンコンボで6万7800ダメージ出すことができます。でこれは炎耐性などを使っていない状態での火力になるので、まあ、非常に高いと思っています。無凸ヨイミヤと無凸の急増だけでワンコンボ5万5000というのは、他の星5キャラで星4武器を持たせたとしてもなかなか出せるダメージではありません。参考までに飛来の名言の火力も出していますが、まあ、確かにダメージ差としては1万や1万5000、精錬なく5に至っては2万5000ぐらいあるっちゃあるんですが、サブオプションのスコアが1部位あたり大体20程度で、この火力を出せるなら個人的には十分なんじゃないかなと思います。そして最後に生物セットは妥協していいのかどうかという話になりますが、サブオプションが強ければ全然2セット2セットで問題ないと思います。例えば急増におけるサブオプションのスコアが105の追憶4セットとサブオプションのスコアが140の追憶2魔女2の火力比較を行ったところ、ほぼ誤差であるというのが見てわかると思います。将来的にはもちろんサブオプションのスコアが140ぐらいある追憶4セットを手に入れることでさらに火力は伸ばせるんですが、なかなか生物の厳選も樹脂的に大変だったりもするので、比較的強いサブオプションで組める剣闘士に魔女にだったり追憶に魔女にがあるんであれば、つなぎとしてそれを使うのは全くもって問題ないと個人的に思います。それでは最後に各生物セットごとの精錬ランク1、3、5の7種類の武器の火力順位表をお見せします。ピックアップ分析で選ばれなかった武器同士の火力比較や生物セット同士の火力比較などはこちらを見ていただくことで全てわかるようになっています。今回は精錬ランク1と3と5だけを表示していますが、精錬ランク2と4においては精錬ランク1と3の間、もしくは3と5の間で計算していただくことで出せるようになっているので、皆さんが持っている武器の精錬ランクに合わせて武器の順位を参考に見てみてください。まずはシメナー4セットにおける火力順位表となります。
続いては坂跳び4セットの比較表となります。追憶4セットと比較するとどの武器においても大体 10% 前後のダメージ減となっています。また火渡り4セットや沈輪4セットの場合はこの坂跳び4セットの火力から約 3% ぐらい火力減したものになります。続いては魔女に剣闘士2の結果となります。坂跳びと比べた場合サブオプションのスコアが同じ条件であればバフが多く漏れる武器ほど火力差は少なくなっていて 2%、3% 多くても 5% ぐらいの差しかありませんでした。続いてこちらも同じ剣闘士2魔女2なんですがサブオプションのスコアを他のセーブセットと比べてプラス35をしてみました。こちらはすでにピックアップ分析の3つ目でもお話ししましたがスコアがこれだけ高ければ追憶4セットの火力に匹敵するダメージが出せるというのがこの表と追憶4セットの表を見比べてもらえればわかると思います。続いては魔女4セットの蒸発の時の火力順位表となります。この表ではサブオプションの最適化結果として熟知にサブオプションである程度盛るという結果になってしまっていますが基本的に蒸発を使う場合は元素熟知はアルベドやスクロースで盛りながら会心率や会心ダメージをサブオプションで盛る方が強くなりやすいです。最後になりますがこちらは追憶4セットの蒸発の期待値の火力表となります。魔女4セットの比較表と見比べても分かると思いますが武器によっては魔女4セットより差が大きくなっているのが分かります。こちらも魔女4セット同様元素熟知についてはパーティーでだいたい100ぐらい持ってあとはサブオプションで会心率会心ダメージを盛ることができると火力の効率としては良くなります。それでは解説を一通り終えたので最後にまとめに移りたいと思います。この動画の冒頭でお話しした3つのポイントについて皆さん覚えていますかね。ポイントの一つ目は良い目の単体火力ってどんなもんなのというものでしたが例えば良い宮が無凸、急増が無凸だったとしても1コンボで5万ぐらい出すことができて凸数を重ねることで7万ぐらいのポテンシャルを秘めている。また今回のピックアップ武器である飛来の名言を持った場合は1コンボで6万5千もし武器の精錬ランクを上げることができれば9万ぐらいまで上げることができます。さらにここからバフや炎耐性のデバフなどと組み合わせることでより高いダメージを出すことができるので良い宮の単体火力はかなり優れていると言えると思います。今回はあくまでデータをもとにワンコンボの火力などを出していましたがまた別の動画で実戦形式における良い目の解説も出そうと思っていますので実際のゲーム画面での良い目の火力を見た方がイメージが湧きやすいという方はそちらの動画をもう少しお待ちください。そして2つ目のポイントとしてセーブセットの火力差あとはメリットデメリットについてですが基本的にはどんなパーティーにおいても追憶4セットが厳選主力だというのが火力差やメリットデメリットから分かったかなと思います。ただしシム縄に魔女2だったり剣闘士に魔女2といった2セット2セットのセーブセットにおいてもサブオプションが十分強ければかなり実用性がありますし場合によっては追憶4セットの火力を超えるといったこともありますので皆さんが持っているセーブスのサブオプションを見比べながらこの辺りは考えていくと良いかと思います。そして最後に武器ですが個人的には急増や飛来の名言がお手軽高火力でおすすめになります。とはいえ結局武器の火力差というのは精錬ランク次第になってしまいます。持っている武器や精錬ランクというのは皆さん様々だと思いますのでこれとこれどっちが強いんだろうどっちの方がポテンシャルがあるんだろうというのが気になる方はぜひ比較表を見て判断いただいたり飛来の名言を引くかどうかなどを検討してもらえればと思います。最後までご視聴ありがとうございました。もしこの動画が参考になった良かったと思っていただけましたらぜひチャンネル登録や評価よろしくお願いします。良い目の実践的な分析動画や同時に追加された際の分析動画なども今後上げていきますのでこうご期待ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。